猫といえばキジトラではないかと思うほど、キジトラはよく見られる猫の柄です。そんなキジトラ猫にも多くの驚くべき真実がありました。大昔、猫がまだ野生で生きていた頃、キジトラ柄の猫しかいませんでした。つまり、キジトラはすべての猫の起源の柄なのです。それは、家猫の祖先がアフリカ北部や中近東などに生息している山猫の亜種、リビアヤマネコだからです。リビアヤマネコの毛色や模様が焦げ茶色に黒の縞模様であり、つまりキジトラ柄というわけですね。ちなみに、リビアヤマネコやその仲間であるヤマネコは、すべてキジトラと同じような柄をしています。その後、古代エジプトで家猫が広まったと言われています。古代エジプトでは、宗教的な儀式や習慣により、猫がミイラ化して埋葬されていますが、紀元前4000年頃に埋葬された猫のミイラを調査したところ、いずれも家猫の祖先であるリビアヤマネコと同じような模様をしていました。こうしたことから、大昔の猫はほとんどキジトラ柄であったと考えられますが、時には突然変異によって異なる毛色や模様の猫も生まれていたようです。しかし、キジトラ以外の猫は生き残るのが難しかったと考えられます。それは、リビアヤマネコの生息地域でもある砂漠やサバンナなどでは、キジトラ柄が最も見つかりにくい保護色となっており、それ以外の猫は外的に見つかりやすいからです。ではなぜ、キジトラ柄以外の猫が存在するようになったのかというと、それは猫が人に飼育されるようになったためと考えられます。猫がペットとして人に守られるようになったことで、キジトラ以外の猫も生き残られるようになり、毛色や柄がだんだんと多様化していきました。今から1300年ほど前の奈良時代に、日本に渡ってきた猫もキジトラと言われています。中国から仏教の経典などを輸入した時に、大切な書物をネズミから守るために猫が一緒に輸入されたそうです。しかし2011年に長崎県の唐上遺跡からも1世紀から3世紀に飼育されていた家猫の骨が発見されたので、もっと早い時期から日本にキジトラ柄の猫がいたかもしれませんね。キジトラのキジは鳥のキジに毛色や模様が似ているところから来ています。そして虎のような柄を持つため、キジトラ猫と呼ばれるのですね。鳥のキジはあまり馴染みがないため、模様がパッと浮かぶ方は多くないかもしれません。ですが、日本に猫がやってきた頃は、キジはポピュラーだったため、キジトラを見た人々がキジトラという言葉を思いついたのでしょう。他にも、キジトラはキジ猫やヨモギ猫、フジ猫と呼ばれることがあります。ヨモギ猫の由来は、黒、茶色、灰色、褐色と4つの色の毛が混じっていることから四毛猫と書いて、それがヨモ猫と呼ばれるようになり、やがてなまってヨモギ猫になったようです。これは3種類の毛色を持つ猫を三毛猫と呼ぶのと同じ発想ですね。フジ猫の由来についてははっきりしませんが、額の M の模様が富士山のように見えるためではないかという説があります。それにしても、これだけたくさんの呼び名があるということは、昔から日本で愛されてきたことがわかりますね。では、英語でキジトラは何というのでしょうか。それは、ブラウンマッカレルタビーです。マッカレルとは、英語で魚のサバという意味で、タビーとは、縞模様の猫のことです。模様がサバに似ていて、複数の色が混じっている毛色であるため、そう名付けられたそうですが、日本にはシルバーの毛色に黒い縞模様の猫のことをサバトラ猫と呼ぶため、紛らわしいですね。ちなみにサバトラ猫は、英語でシルバーマッカレルタビーとなります。キジトラ猫とサバトラ猫は見間違えられやすいとよく言われます。キジトラとサバトラの大きな違いはベースカラーです。どちらも同じような黒い縞模様をしていますが、キジトラはベースカラーが茶色であるのに対して、サバトラのベースカラーは銀色となっています。それこそ、色味が魚のサバに似ているため、日本ではこの名前になったのですね。キジトラと比べると、日本での歴史はまだ浅く、
日本の猫と洋猫との交配により、ここ50から60年ほどで増加してきたそうです。キジなのかサバなのか見分けづらいこともありますが、猫にとってはどうでもいいことかもしれませんね。キジトラ猫の模様は部分的にも名称があります。まず、前足に入るリング状の縞模様はブレスレットといい、首周りに入るリング状の縞はネックレス、尻尾に入るとテールリングと言います。まるでアクセサリーのようで素敵な呼び名ですね。また、背骨に沿って入る太い線はスピンラインと言います。さらに、個性的で面白いのは、お腹にある縞が途切れて斑点になっている部分。まるでヒョウ柄ドットのようですが、ベストボタンとも呼ばれます。それから、キジトラの顔の模様の特徴には大きく分けて2つあり、1つ目は、額に M 字の模様があること。2つ目は、目尻にクレオパトララインと呼ばれる綺麗な黒いアイラインが入っていることです。1つ目の額の M 字は、リビアヤマネコの額にある4本の縦線が次第に M の形になっていったとされています。しかし、これには様々な逸話もあり、キリストが生まれた時、そばで温めてくれた猫に聖母マリアが額にイニシャルを刻んだという説や、毒蛇に襲われそうになったムハンマドを猫が助け、その功績としてこのマークが授けられたという説があります。さらに、この M 字にはスカラベマークという別名もあります。スカラベとは、ふん転がしのこと。なぜふん転がしと思ってしまいますが、古代エジプトではふん転がしを復活と創造のシンボルとしていたそうです。そして、2つ目のクレオパトラライン。この目尻から頬にかけて伸びているラインはとても美しいと思いませんか？なぜクレオパトララインと呼ばれるのかというと、クレオパトラ自身が猫の目尻のラインに魅了され、真似るようにしてメイクをし始めたためだと言われています。確かに、クレオパトラの肖像には、どれを見てもこのラインが描かれていますね。足や首にはアクセサリー、胸元にはボタン、目元にはアイラインと、キジトラ柄はとてもおしゃれな柄だったんですね。キジトラ猫の毛は、一本一本に縞模様が入っており、この配色により、虎柄に見えています。縞模様の毛のことをアグチ毛と言い、例えば、先端から根元にかけて、黒、茶、黒の縞模様になっていたり、違う配色になっていたりします。つまり、虎柄の猫は、すべてこのアグチ毛を持っているのです。同じキジトラでも、よく見ると色味が異なっていたりします。その中でも、黒っぽくて縞模様も濃い猫を黒キジと呼び、茶色っぽく縞模様が薄い猫は黄キジと呼ぶことがあります。また、キジトラに毛色を淡くする遺伝子が入ると、灰色がかったパステル色のキジトラ柄になり、ブルータビーと呼ばれたりします。それから、キジトラに茶トラのようなオレンジ色の毛色が混ざると、麦わら猫と言ったり、シャム猫のようなポイント柄にキジ柄がミックスされると、シャムキジやシャムトラと言ったりして、別の猫柄にも派生していくのです。他にも、キジトラ柄に白が混ざっているキジ白もいますね。ちなみに白い毛は、白斑遺伝子といい、野生動物が家畜化することで増えるのだそうです。つまり、野生的なキジトラ柄に白の割合が増えるほど穏やかになる傾向が見られるのだとか。猫のルーツというだけあって、いろいろな柄のタイプに派生し、バリエーションが豊富なんですね。キジトラはもともと野生猫のルーツとなる毛柄であることはすでにお話ししましたよね。その毛色は保護色にもなっているため、野生で生きていく上で体の強い種が面々と受け継がれ、日本の風土に適した丈夫な体質ができたのではないでしょうか。自然治癒力も高く、小さな怪我などは自力で治すことができ、大きな病気にかかりにくいという説もありますよ。ちなみに、記録にある日本で最高齢の猫は、36歳まで生きたヨモコだと言われています。昭和10年に青森県の岡田さん宅で飼われていた短毛の猫で、虎柄だったという記録がありますので、おそらくキジトラ猫ではないでしょうか。特別な餌を与えられていたわけでもなく、
人の残飯を食べながら36年間生きたというのですから驚きですね。36歳だという証拠がないことからギネスに乗ることはできなかったようですが、上野動物園に呼ばれ、最高齢の長寿猫として表彰されたそうです。キジトラは日本の猫の中でも特に多い毛柄で、飼育頭数が日本一だと言われます。日本には黒猫や三毛猫なども存在しますが、家猫の元祖がキジトラ柄で、しかも日本に早い時期から住み着き、繁殖を繰り返し、体が丈夫で日本の風土に合っていったため、今でも頭数が多いのでしょう。キジトラはザ・日本の猫というわけですね。ちなみにヨーロッパでは、キジトラ柄よりもマーブル模様のクラシックタビーという柄が多いそうです。イギリスでは雑種猫の8割がこの柄なんだとか。色は同じでもちょっと模様が違うんですね。キジトラは性格的に縄張り意識が強く、飼い主以外の人間に対しては用心深くて警戒心が強いといった傾向があります。もともと野生猫の柄だったため、その時の名残を思わせる行動が多いのですね。それは運動能力が高く、遊び方もワイルドといったようなところに見られます。そのため、おもちゃ遊びに誘うと積極的に飛びついてきてくれ、本能むき出しで遊ぶ様子が見られますよ。警戒心から初めから仲良くなるのは難しいかもしれませんが、飼い主など心を許した人にはとても甘えん坊で無防備になってしまうようです。キジトラ猫は仲良くなった時のギャップが魅力ですね。もちろん猫の性格は育ってきた環境も影響しますので、中には最初から人懐っこいキジトラ猫もいるでしょう。キジトラは古くから人間と共に生きてきた歴史のある猫なんですね。現在はのんびりとお腹を出して寝ているキジトラたちも祖先から譲り受けた狩りの腕前を持っているのではないでしょうか。そんなキジトラ猫が素敵だと思ったら高評価をお願いします。